はい、ということで始まりました、テルイッチ人です。イエース、ボーカルギターの小池達也です。ドラムの小出です。ギターの森下です。タバコを鍋さんです。引き続き場所は下北沢ガレージからお送りしておりますが、絶賛今あのバンドリハーサル中なんでね、はい、入ってますけども、今回、10月20日、リリースされました我々のサードミニアルバム Where Abouts から10年先の未来について語っていきたいと思います。10年先の未来には、5月にリリースしたシングルからの曲ですね。そうだね、まあ、聴いてくれた人も結構いると思うんですが、まあ、改めて今ちょっと聴いてもらいたいなと、まずは聴いてもらいたいなと思いますんで、聴、いていただきたいと思います。サードミニアルバム Where Abouts、5曲目に収録されてます。10年先の未来。もう絶対に泣かさないって、もう絶対に離さないってちゃんと言うから、帰ってきてほしいんだ。10年先の僕の未来に君がいなくちゃ意味がないって、なんであの時言えなかったんだろう。喧嘩を繰り返して、それでもやっぱ大好きだよって言えなかったんだよな。あれからいつだって君のこと
なくなって、あの日の後悔を、君が好きってことを忘れることなんてできなくて、何度もあの時の自分を振り返ってる。はい、ということで聴いていただきました。いい曲ですね。いい曲。いや、やっぱ待っちゃうよね、この言葉を。この言葉をね。言わなかったらどうしようっていう。まあ、この曲はあのだからギター弾いてるのは大輔なんだよね。そうだ、 そうだね、うん。ギター弾いてるのは大輔なんだけど、まだメンバーになってない時に。そうです。そう、はい、あの作った曲で、うん、もう作ってる経緯とか忘れちゃった。なんか新しい曲作ろうっつって3人でリハーサルに入って。うんうん、なんかいろいろやってたんだよね、うん、で、あれ俺なんか歌始めたんだっけ。いや、あのなんか、あ、違うな、ね、まあ、とりあえず、うん、この曲大輔のところに10年先と、うん、あのもう1曲オーバーサイズ、オーバーサイズ、ね、の2曲を決め打ちで持ってきてて、うんうん、で、まあ、オーバーサイズの方はなんかタグマさんね、鍵盤のね、鍵盤でね、うん、タグマさんにコードを教えてもらったとか、なんかそういうのあったね。この曲の方があんまなかったつか、うん、その形が、うんうんうん、なるほど。サビと A メロ、そうだね、メロはあったのか、んーなんかふわってね。そうだね、そっかそっか、なんかそんなガッガッチリあった感じじゃないけど、うん、サビはでもなんとなくあったよ。そうだね、うん、なんとなくのメロとみたいな感じだったね。なんかね、最初パッてなんとなく合わせた時はもうちょっと爽やか系だったけどね。ああ、なんかだんだんちょっと重い感じに、ね、ああ、そうだね、最終的になったけど、うん、なんかそういう感じになったよね、うん、なんか最初その一人で歌ったのを聞いた時の印象はなんかこう窓を開けて心地よい風が吹き込んでくるような爽やかさを感じたの。 そう、うん、そっかそっか、ね、全然もう今窓とか開けないよね。開けないね、とか開けないよ、ね、開けないよ、完全に閉じこもってるもんね。真逆に言ったね。あ、なんか覚えてます？覚えてません。俺とね、なべさんはね、割ともうあの覚えてないパターンの人だよね。大好きはめちゃめちゃ覚えてるね。そうだね、大好きやっぱりこうの、まあ、何ですか、歌詞とかについてはまあまあ、まあそうだ、相変わらずブログの方で書いてますけど。いや、そうですよ、とにかくめめしい。いや、そうなんだ、だから私ね、これできて、うん、でも形になって、うん、まあなんて言うんでしょうね、まあ、寝る前に私聞いてたんですよ、うん、あの爆笑するっていう。めめしすぎるだろう。ちょっとめめしくて辛いっすね。メンバーに爆笑されるかし。いかな、いかどう、いいことですよ。いや、いい、素晴らしいですよ。振り切れて、いかなものか。まあでも、まあそうね、この曲でちょっとなんか歌詞に対しての考え方変わったかな、うん、考え方変わって書いたっていうのもあるんだけど、うんうん、まあ、もうそこに尽きるんですよ、うん、要は。あとはもうとにかく大輔のギターが歪みまくってると、うん、そうだね、そうだね、ものすごい歪んでるもんだから、もうめちゃめちゃエモーショナル、うん、歪みのちょっと先行ってるから、ね、先って歪みの先行ってる、歪みの先、ね、もうノイズ一歩手前ぐらいはね。そうだね、あ、これ俺今一個アレンジこれ入れたかったなっつの思いついちゃった。それライブで入れよう、ライブで入れよう、入れれそうだった、うん、なんかそうアレンジの話になってくけど、うん、最初まあそういう爽やかな風が吹くようなイメージだったんだけど、もっとなんかそういう歌詞とかも含めてダークな感じになってたでしょ、うんうん、だからなんかレディオヘッドだこれは、そうね、クリープだ、そうだ、やったね、クリープだっつってで俺昔レディオヘッド好きだったから、こうそうだ、なんだろうな、ボーカルはさ結構淡々と歌ってんだけど、ね、ギターさ、うん、頭おかしくなりましたわかるわ、そういう、そのスタジオでやったのに、そのなんかギャップというかカオス感というか、なんかそれがこの歌詞の次回感に、そうだね、なんかさ合ってる、これはめちゃくちゃ合ってると思うんだよね、その分かる、一人でこう考え込んでるんだけど、そのなんかうわもやもやっとしたものが渦巻いてる感じをギターの歪みで表現できるかなっていう、ね、音、まあ言ったね、クリープって言ったね、言った、言っちゃったね、思い出したわ、そうだ、まあ、それがゆえに、うん、ライブ中なんてのはもう本当に
うおーってなるもんね、うん、やっぱり違うスイッチが入るというか、うん、この曲のためだけにエフェクター1個置いてるからね、うん、そうだねそういうもんなんですね、うん、だから大変ですね。どうですかドラム的に何かありますか？まあそういうことなんですよでもそうだ、ね、だからフィルム位置とか気にしてたもんね、うん、そうだ、うん、そうだね、たたたたたたっすよね、入りね、あ、そうね、一番最初の一番最初の入りの、うん、うん、タカトンとことんですよ、うん、この人頭狂ってるんですよ、これで言うやっていう男はもう頭狂って、これはあのまあ一番最初ですね本当に曲に入るところ、ね、ドア頭のフィルはあのこれ小ぶりのパンティーだからっていう、いや意味が分かんない、だからみんな脳内変換されて小ぶりのパンティーっていうのをあのなんていうかその音に当てはめて言うとちょうどいいですよね、ちょうどいい、そうなんですよ。いやでもそれを言われてからリズムが取りやすくなった、まあ分かる、そうだからそのなんか三連符とかさ、トマトトマトって言ったりとかさ、うん、そうそう、やっぱね、五連は秋葉原秋葉原とか、そうそう、だからやっぱ奇数とかまあね、小ぶりのパンティーは奇数じゃないけど、うん、こうリズムやっぱ言葉をはめるとやっぱ、ね、取りやすくなるっていうのは、まあ、これからめっちゃこうめめしい男の歌を歌おうとしてるのに、うん、練習とかしてる時にね一瞬小ぶりのパンティーが出てくるともうダメだよ、そうだね、うん、っていうあの面白い、なんだよ小ぶりのパンティーってなんだよ、いやお前が言っただろでもこれライブ本番でも小ぶりのパンティーでリズム取る時あるよ、さすがにもう慣れてきたから自然に入れるのって、最初の頃小ぶりのパンリズム取ってたもんそうね、そうそういうところです、もうほんとしょうもない感じで終わっちゃうんですよ、ね、そうだね、まあ、バラードなんだけどねそんな感じ、1個はやっぱ1個圧倒的にやっぱきっかけになった曲だなと、うん、思います、うん、これも X でフル出張できるね、そうだね、まあ、うん、まあ、できるね、うんうん、あの X 無料で、うん、1曲まるまる聴けるんで、うん、そっちもなんか聴いてもらえたらなと思います、うんうん、こんなところですかね、うん、はい、そうですね、次回はラスト、ラストわがままな夢を、はい、について喋っていきたいと思います、はい、今回もご視聴ありがとうございました、はい。